なんと和牛のお店で1000円ステーキってのも書いてあった。しっかりと個体識別番号も書かれているということで、やばいっすね。こんな感じです。結構思ったより柔らかい。サディカップ、こんにちは、ノブです。本日はステーキ食べに行きたいと思います。ということで、本日今来ているのが豊見城市でございます。久しぶりになんか南部に豊見城市まで来た気もしますが、本日は豊見城市でランチでございます。豊見城市もランチいくつかチェックしてたんですよね。そしてその中で今日チョイスさせていただいたのは先ほど言ったステーキです。今いるのはですね、豊見城市の総合運動公園、その駐車場にいるんですが、こちらからですね結構近くにご紹介したいステーキ屋さんありますので行ってみたいと思います。よくご紹介させていただいているステーキと同じように今回も実は1000円ステーキです。で、ちょっとこのご時世でですね、情報がどこまで正確なのか、本当にまだ1000円あるのか分かりませんが、まあとにかく行って確認してみたいと思います。今までも1000円ステーキいくつかご紹介させていただきましたが、豊見城市も確かご紹介したことある店あったかと思います。ぜひそちらは概要欄に URL 貼っておきますので、ぜひご確認ください。それではそちらのお店に行きましょう。よいしょ。でんということで、こちらでございます。店の名前見えてないですね。和牛亭さんです。ステーキハウス和牛亭さんです。こちらの方行ってみたいと思います。なんと和牛のお店です。国産ステーキ、男に食べれる1000円ステーキってのも書いてあった。それでは行ってみましょう。それでは入ります。よいしょ。ということで、いきなりですが食券でございます。こんな感じです。ということで、あった、本日の1000円ステーキは肩ロースステーキになってます。なんか日によって違うみたいなんですが、こちらになってます。これを頼めばいいのか。目的はこれなので、これいきましょう。あと他にもいろいろあるみたいです。サイコロステーキ 150g は1290円、赤身 150g で1390円、霜降りだと1590円とかあるみたいです。野菜炒めとかハンバーグ、牛汁なんかもあるみたいです。たくさんいろいろあります。たっぷりです。2枚通りですね。ステーキ、それでは行きます。ということで、今日も感動いたしました。まあ食券なので食券を渡しただけですが、書き加減をしっかりと確認いただきました。そしてあとすぐ横なんですが、ライスとかスープはこちら自由に食べ放題になってます。やばい、ね、そしてこちらに書いてますね、2023年6月の牛肉はこちら沖縄県の生産者大城秀康さんというものかな。しっかりと個体識別番号も書かれて、こちらのお肉は提供されるそうですって。なかなかすごいですね。しかもこの辺食べ放題。それでは行きましょう。こちらスープは2種類あるようですね。すごい。というわけで、ちょっとこちらスープいただいていきましょう。クリームスープ。ブーンブーンブーンということで、やばい。もう早速やってまいりました。やばい。熱々でございます。めっちゃジュージュー言っております。ちなみに食べ放題なのは、サラダは普通にこんな感じのコールスロー。そしてスープもライスもいただいてきました。やばい。ミディアムレバー。やばい。やばいです。やばい。慌ただしいですね。思ったより早く来ました。ソースは A1 ソースと、あともう一つ。これがステーキソースということで、特製ソースですね。こちらいただきましょうか。よいしょ。ということで、こちら入れときまーす。そしてちょっと A1 ソースもいただいておきまーす。こっちはちょっとだけにしとこうかな。ということで、かなりベタベタ油が飛び散っておりますが、紙エプロンは向こうにあったので、膝にだけかけておきまーす。ということで、ちょっと膝掛け状態にして、こちらいただいていきます。まずは切っていきましょう。こんな感じで切っていきまーす。こんな感じです。結構思ったより柔らかい。それでは、こちらを、お肉を、今日もこちらのソースにつけて、それではいただきます。肩ロースっていうことで、なんか思ったより柔らかいです。うん、いい感じで柔らかい。本当に柔らかいですね。なんか思ったより全然柔らかい。実はですね、こんな感じで、あと高騰のため肉質が硬くなっていますっていうのが書かれてるんですが、全然問題なしそうですね。それでは再びお肉を切っていって、よいしょー。いい感じに切れたので、また再びソースをつけていただきまーす。うまい。グラム数とかは不明ですが、なかなかいい感じでございます。そんなに量は多くないかな。でもなかなか美味しいです。それでは今度はこちら、ちょっと A1 ソースにつけて、いただきまーす。うまい。やっぱり A1 ソースはちょっと酸味がある感じですね。そしてこちらはちょっと甘い感じになっております。美味しいです。それではさらに全然いただいてなかったスープ、こちらも味見しましょう。それではクリームスープの方をいただきます。
なんか優しい味です。美味しいクリームスープです。美味しいです。そして先ほどもちょっと言ったかな、サラダはこんな感じのコールスローと、あとご飯は普通に白米でございます。ちょっとサラダもいただいてみましょう。いただきます。それではどんどんいただいていきます。ということで、スープ完食です。で、まだステーキ余ってますが、スープが2種類あったので、もう1種類ちょっといただいていきます。ということで、牛すじステーキじゃないですね。牛すじスープの方いただいてまいりました。結構、本当にお肉は結構入ってますね。そして、人参とかが刻まれたのが入ってる感じです。それでは、こちらの牛すじスープちょっといただいてみます。それでは、いただきます。めちゃめちゃ柔らかくて美味しいです。お肉まだあるんですが、すいません、実は牛すじスープが美味しくてもう一杯、そしてサラダもちょっといただいてきました。ということで、いただきました。完食でございます。美味しかったです。しっかりとスープもライスもご飯も、ライスとご飯は一緒ですね、サラダも完食させていただきました。美味しかったです。ちなみにお店の雰囲気は分かりにくいですが、こんな感じのボックス席がいくつかあって、結構お店は広いです。そしてセルフコーナー、先に出たやつですね、こんな感じになってます。僕の後ろ側もまだまだ席ある感じです。そしてあとですね、こちら持ち帰り用に生肉も売ってるようですよ。持ち帰り用っていうか生肉も販売されてます。牛焼肉、焼肉風が半額で1,050円。これは食べた人だけっていうことなのかな。牛ヒレ生肉とかもお得に購入することができるようです。牛小肉って言うんでしょうか、ワンパックがすごい量ですね。 4.1 キロが5010円でございます。半額です。そしてさらにですね、こちらに書いてますとテイクアウトでいろいろあるみたいです。カレーが400円、そしてトマト煮込みが400円とか結構安いですね。そして牛肉と野菜のクリーム煮とか、あと牛肉のステーキ、キノコ和風なんかもあるみたいです。なかなかテイクアウトも充実してます。ということで、そろそろ帰りましょう。ごちそうさまです。それでは帰りまーす。よいしょー。ということで、本日はステーキハウス和牛生さんで美味しい国産牛いただきました。ちなみにお店の場所なんですが、ちょっとこの辺あまり土地勘なくて申し訳ないんですが、こちらにイオンがあります。喫茶店ピノキオっていう喫茶店もあります。長崎ちゃんぽんもありますね。こちらの通り沿いにお店があります。こんな感じの通りになっております。こっちにはなんか軽食屋さんとかカツカレーとかもありますね。それでは和牛亭さん、ステーキハウス和牛亭さん、美味しくいただきました。ということで、本日は沖縄県豊見城市にあるステーキハウス和牛亭さんで美味しい1000円ステーキいただきました。なかなか美味しかったです。1000円ステーキの内容は日替わりみたいで、今日の日替わりステーキは肩ロースステーキっていうことで、思ったより柔らかかったんですが、やっぱりちょっと時々筋っていうんですかね、筋張ったような感じの部分があって、まあそれは肩ロースステーキの特徴なんだと思いますが、そういった感じのステーキでした。そしてあと量ですね。量はやっぱり1000円ステーキっていうだけあって、そこまで量は多くないっていうか、気持ち少なめかなっていう言った印象ですが、1000円ステーキの代表格って言ったらいいんでしょうか。やっぱりステーキさんとかと同じようにご飯、サラダ、そしてスープは食べ放題になっているので、牛すじスープも美味しくておかわりさせていただいたので、お腹的にはもう大満足でございます。そしてソースもですね、 A1 ソース、定番の A1 ソースもありましたし、お店のオリジナルだと思うんですが、ステーキソースがあって2種類ですね、2種類で楽しむことができました。そして実は今回使わなかったんですけれど、ライスとかサラダが置いてあるところにですね、わさびとか七味唐辛子なども置いてありました。なのでちょっとアクセントが欲しいなっていう方は、そういったものを利用するのもいいかと思います。結構わさびで僕もいただくのは好きなんですが、今回はいただきませんでしたが、そういった楽しみ方もあります。ぜひ皆さん試してみてください。しかし今回のお店、本当に国産牛があの値段っていうのはなかなかすごいですよね。かといって国産牛だから絶対美味しいかって言われると、オージービーフやアメリカ産の牛肉なんていうのもなかなか美味しいと思うので、個人的にはそこまで国産牛ってこだわることもないかと思って、まあもちろん和牛で美味しいものは美味しいかと思うんですが、1000円ステーキ和牛だからといって他の1000円ステーキとその分国産だから特別美味しかったかって言われると、僕の舌にはそこまでは感じることはできませんでしたが、お肉自体は美味しい十分な1000円ステーキでした。美味しかったです。ということで、本日は改めまして沖縄県豊見城市にあるステーキハウス和牛亭さんで美味しい1000円ステーキいただきました。こちらのチャンネルでは沖縄県民のための沖縄の情報を配信しております。この動画が役に立ったなと思っていただいたら、高評価、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それでは本日も最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。サーディークラップ。
バイバーイ。